はい、皆様こんにちは。始まりました古田美恵子のライフセッション、第36回目です。お盆お休みのちょっとお休み入っちゃってる方もいらっしゃいますかね。私は休みないですお暑いですけれども、よろしく1時間お願いします。本日のゲストはなんと書道家の山本雄二様。はい、1時間よろしくお願いいたします。ではよろしくお願いします。カルチャーにふさわしい先生 で書道家がゲストだと言ったら80過ぎのおじいちゃんが来ると思ってらした方もいっぱいいて、若いイケメンが来たのでスタジオ内歓喜です。よろしくお願いします。書道家はジャパニーズカリグラフィー、はい、アーティストと言われてくて、はいはい、カリグラフィーってこのが英語のね、なんか、うちのね、花文字、うん、そうですね、花文字とか、はい、ああいう装飾文字ですよね。私の、プライベートレッスンなんかを受けた方は、手書きの、そのカリグラフィーの方に頼んで、手書き のディプロマっていうか修了書を出すんですね。だからカリグラフィーっていう言葉と、それから、ウェルカムボードとか今はよく使ってますので、存じ上げてたんですけど、その書道とかいうことをジャパニーズカリグラフィーアーティストというとは 初耳でしたでも確かにそうですよね、はい。それでなんと1981年生まれ、うちの長男と一緒なので親子みたいなものですね。そうですねはいっていやそうですね。じゃあお母様と同じぐらいですね。私は実はそうだと思います、はいはい。で、書道をお志になったのは何かしらというところから入りますけど筑波のね、筑波大学の大学院芸術研究科というところの美術専攻書分野っていうんですかね、はい、っていうところにお進みになって、学位は芸術学修士ということなんですけど、どういう経緯でその書道にやろうと。そんなかってことですよね。お家が書家ですか。いや全然うちは関係ないです。あ、そうなんだ。書道は、はい、はい、どうしてですか。大学進学の時にですね、どうせ大学行くなら、書道を勉強しようかなって思って、っていうか、それまでにはじゃあ例えばよく小学生の時とかお習字習いに行くじゃないですか、そういうことはされていた。はい、してたんです。じゃあノートの字とかも綺麗。いやいや、普段は綺麗というか崩しすぎて読めないですよ普通の人にはね。あ、そうな、速記みたいなやつですか。そう、あんな感じで書くので読めないと思います。あ、そうなんだ、はい。その図画がどうせ行くならっていう、そのどうせ行くならっていうのはどういうところがどうせなの。ね、大学はみんな進学するじゃないですか、はい、でなんか勉強するけど、結局ほら卒業した後にその分野をやってるわけじゃないですよね。なんか経済学部行ったから経済やってるわけでもないし、でじゃあ書道とりあえず興味あるし行っとこうかな、若い時に勉強して年行ってから書道やればいいかなっていう。そうですね、イメージの80過ぎのおじいちゃんですもんねそうです、そうです。あ、そうなんだ、すごく失礼な言い方ですけど、例えば芸術の分野ってね、バイオリンもピアノもいろんな音楽もそうなんだけど、入るのすごく大変なんだけど、出てから生活できないっていうでしょ、それはどうなんですか。どうなんですかって言って芸術ですよね。芸術なので、なんか僕もそのイメージあったんです高校生の時、はい、だから、はい、書道の大学は書道を勉強するけど、多分普通の仕事をして、で年いってからリタイアしてから、書道を若い頃勉強したのをこう思い出しながらやれればいいかなって思って進学したんですけど、案外普通に生活できたという。素晴らしい、それは才能と、素晴らしいですねそうそう、だってなんかプロフィールのところをね拝見すると、外国とかにも行かれて、その日本の文化を、広めるっていうか、そんなので外務省のね大使館、そうですね、そういったところとの、おつながりっていうかお仕事で、世界中を飛び回られてるっていうことですよね、そうですね、すごいね、それって何行かれて、初めてこう
書いたりされるところを見るとびっくりされますか、外国の方。うん、そうですね、あのリトアニアが一番初めだったんですけど、はい、リトアニアの人はすごい、あのその時ね、一番本当に一番初めが20何歳やったかな、ちょっと覚えがないんですけど、はい、すごい反応がすごかったんです、うんうん、なんかもうグレートとかなんか、はい、ファンタスティックとかなんかいろんなこと言うわけですよ、はい、で、あ、外国ってこういうもんなんだと思ったんですけど、はい、やっぱ国によっても反応がやっぱ違って、もうじーっとじーっとこう見てて、じーっとこうなんかうわーって感じの国もあれば、スーッと見ててでこの人たちちゃんと見てんのかなってこう思うんですけど、じーっと見てて、はい、終わりましたって言うとわーみたいな書いてる時からうるさいとこと、一応日本とかはどっちかっていうと静かですもんね、うん、まあ、やってる最中は、うんうんうん、はい、なのでいろんな反応があって面白いです。国によっても、インドなんかもちょっとうるさい。あ、そう、はい、これってもともと中国から来た文化ですか。は書道、そうですね、中国ですね、うん、文字が中国からなんで、そうですね、でそれで、まあ、例えば全然文化の違う、まあ、ヨーロッパ圏とか、チリとかありますもんね。チリって南アメリカ、はい、うん、そんな風だとスペイン語の国ですよね、うんうん、はい、どうなのどうなのっていうか例えばこの崩し文字とか分かんないじゃないですか、だからどうなの、あ、どう、うんとね、縦に文字を書くってことが多分珍しいんだと思いますよ、で珍しくって、僕たちが例えばなんかインドのヒンディー語見るみたいな感じなんじゃないかな、うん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 、多分何書いてるか分かんないし、そうですね、韓国のね、文字も丸書いて T 書いてあっちってこっちってみたいな、そうそうそう、そうでもこう曲がるんだよみたいなのあるじゃないですか、だからその文字として捉えるっていうよりも、全部を一つのアートとして捉えるっていう感覚の方がなのかしら、だと思い、一つのその何だろう、特に書の場合は文章じゃないので、文字書いてあるけど、こう文章を印刷したように書いてるわけじゃないので、そのどっちかっていうとやっぱりその墨の色の変化とかのその一つの何だろう、視覚的な作品というふうに見てもらえてるんじゃないかと思うんですよ、ただ の, その文字の羅列じゃなくてね、はい、じゃあ例えばそういうところで、まあ、まあ、そういうパフォーマンスもされながら、例えばその国の方に、直接こうなんていうのやってみてごらんっていうか、そういうのもあるんですか。あ、そうですね、それは必ず、はい、それは例えば A とか B とか、そういう、あ、じゃなくてもう何だろう、英語とか 何か例えばこうハッピーとかなんかこう、うんうん、書きたい言葉言ってもらって、それをこ文字に直して、まあ、漢字かひらがなかに直して、ああそうなんだ、面白いですね、びっくりされますでしょ、そうすると。そうですね、なんかね、結局その僕たちほら書道美術とか芸術って思ってるし、うん、そういう表現をこう目指しますよね、うん、であっちの人たちっていうか、まあ、海外の人たちは文字は文字なんですよね、だってアルファベットの A って書いてあって、これが芸術ですないね、はい、それもああい う, こう装飾のこうなんていうのかな、装飾されたああいういわゆるデザインじゃなくって、普通にこう A ってこうピッピッピッって書いて、うん、芸術じゃないですけど、書の場合あってこう書いてもいいじゃないで、芸術になるじゃないです か,、うん、かそういうところがその文字なんだけどアートになるっていうのの、そのそういうなんていうのかな、その感覚がすごい珍しいみたいですね、うん、うんね、すごいみたいですよ。しかも、まあ、その濃淡だけの世界っていうか、でもこういうの見てるとすごいなんか力が、ね、強いですよね、これ墨がだいぶちょっと工夫した墨なんですけど、マーブル模様みたい、うん、あ、そうなんですか、なってますよ、これはいいんですね、関係って、すごいですね、でもその例えば最初にまあその海外でやられた時はご自身もドキドキ、初めはね、いやもうどういう反応するかなっていうの
が一番気になる、うん、あちらの方も初めて見るっていうそういう感じですかね。で、でもまあ呼ばれた時に一番初めの時はその呼ばれた時にその日本に書道があるっていうのは知ってて知ってるからまあ呼ばれるわけですよね。で行ったんですけどやっぱりそのちゃんと日本人が来て習うっていうのはなかったみたいで、うん、はい、じゃあまだまだ世界中行けますね。そうですねそうですよね、うん、はい、でこう炭をするとこから、なんていうのやられるじゃないですか、なんかその、私たちはまあ小さい頃っていうか学校